平成28年式三菱ふそうスーパーグレート二軸トラクタートレーラーヘッドのご紹介です。ハイルーフベッド付きリアエアサス車、カプラーは横浜車両工業製一軸型カプラ、第五輪荷重は 11.5 トンです。外装はこのようになっております。外装のアップになります。下回りはこのようになっております。